選手入場はまだまだ続きます。粉殺しは生きていた不審オロチドッポだ。怠慢なら絶対負けん隊長芝千春だ。殺人の奥義が実戦で爆発する渋川流柔術渋川豪樹先生。世界ヘビー級チャンピオンこそ史上最強の代名詞イアン・マクレガー。戦いたいからここまで来たキャリア一切不明ジャックハンマー。ベルトは俺のもの。キックボクシング統一王者ロブン・ロビンソン。中国4000年の剣技が今ベールを脱ぐレッツ海王だ。ファンの前ではいつも全盛期燃える闘魂猪狩寛治。喧嘩だったらこの人を外せない。超永久喧嘩師花山薫だ。武術空手はこの男が完成させた新進界の切り札オロチ克実だ。そして残すはあと一人若き王者が帰ってきた。ここへ行っていたんだチャンピオン。俺たちは君を待っていた。ハンマバキの登場だ。32名によってベルト争奪戦を行います。なお4名のリザーバーのうち1名は到着次第皆様にご紹介いたします。大変長らくお待たせいたしました。ただいまより A ブロック1回戦第1試合を行います。清流の方角アルテミスリーガー240cm 310kg。 これはでかい。でかすぎる。存在そのものが反則か。対しまして白子の方がハンマーバーキー 167cm 71kg。 地下闘技場のチャンピオンもこのトーナメントでは1回戦からの登場です。両者中央へ。武器の使用以外全てを認めます。ここのチャンピオンなんだってな。なんて面だ。これから何をするか分かってんだろうな。こいつを母さんに捧げるか。両者元の位置へ。あんな小僧相手に全力もクソもねえが。始め一発で蹴りだ。ひくおらぎこのまま一気に優勝だ。来いよ、真っ正面からだ。思い残すことのないようにな。なんてことを。アウトボクサーがファイターに打ち合いを挑む。あれがハンマーバキだ。驚いた坊やだ。すげえファイターだな。ガキの頃から言われ続けてたんだ。全力を出すなってな。一発でやっちまったら試合にならねえだろ。客は喜ばねえんだよ。バカでけえおめえがやられるところを見て客は喜ぶんだ。でもあんたならいいだろう。出させてもらうぜ本気をな。
おっと、アマルスの構えを取ったぞ、アルテミス・リーガン。早い。第2試合を行います。バキ君、おめでとう。でもなんであんなことやるの？バーリトゥードならこいつが怖い。ケガファイターズール。対するはご存知ムエタイデントラニーシッドバイカー。ねえおじさん、昔々格闘技世界一だったんだって？今日はプロレスじゃないこと知ってるよね。試合始まったぜ。そうだな、年寄りの相手するよりこっちの方が面白い。さあ、一方的な試合展開になってまいりました。シットパイカーの猛攻に耐えきれるかズール、それとも一気に決めに行くかシットパイカー。キック、夢なの？ボーガン、キックボクシング統一世界ヘビー級チャンピオン、ロブン・ロビンソン。試合前に見せていた陽気さからは想像もつかないようなすごい眼光を放っている。ロートルの猪狩にはちょっと荷がきついんじゃねえか？さあ、どうでしょうね。じゃあ行くか。うっす。何だい、しょぼくれちまってよ。撃ち殺されちまうんじゃねえのか？路上での勝負ならそうなるだろうな。何だいそりゃ。猪狩さん、どうした？俺がダメだと思ったらこのタオル投げますからね。
かつて日本中を熱狂させた格闘技世界一決定戦、その中心にいたのがこの男だ、猪狩寛治。クズミ、タオル投げちまったら汗が拭けねえじゃねえな。燃える闘魂だ。はい、衰えてなんかいない。猪狩さんは観客の前では常に世界最強なんだ。武器の使用以外一切の攻撃を認めます。へえ、一応プロなんだなあんたも。誰が一応プロだって。おい、始め。プロレスラーにしかわからんよ。やっとの方角、実戦柔術、求め流、求めいぞ。おう、超実戦柔術の流、求めいぞが今闘技場に降り立ちました。対するは現役の横綱だ、金龍山。傍から見りゃアホらしくなるほどの格の違いだがよ、戦いには必ず一瞬の逆転チャンスってのがある。それを生かすも殺すも経験がものを言うんだぜ。大相撲の現役横綱と弱い50を迎える柔術家の他流試合か。お父さん、元部氏にチャンスはありますか。相撲ってやつは様式美に染まりまくっちゃってるんだがよ。はじめ。
ビエンダー、これでなかなか。求め指取りだ。おられる。当分の間休場してもらうぜ、横綱。うりゃー、横綱三十九すか。まずい。なんと小指一本で持ちこたえている。嘘だろう。なぜだ指取りが決まらない。大相撲バーサス柔術、余裕一歩も譲りません。わかるか、今の攻防の意味が。力士を相手に小指を取る作戦はあまり関心できません。おい、なんで。小指が命綱なんだよね、力士って。相撲で回しを取るのは小指からだ。横綱クラスならその小指一本で4分の1トンもある力士を転がすことだってできる。仕切りの構えだ金龍山、一気に肩をつけるつもりか。当たらない。求めの攻撃がことごとくさばかれる。波の空手家の打撃なんだ、あの前さばきで全部撃ち落とされそうだ。何をする気だ横綱。勝負あり。立ち技最強の格闘技って案外大相撲なのかも。大相撲強し、恐るべきは横綱金龍山。さて次からはいよいよ B ブロックか。まだ1回戦だというのにこの組み合わせ、くーつくづくたまらんの。そうそう、そろそろあいつもしびれを切らして出てくる頃じゃろ。俺も以前館長とあの稽古をしたことがある。あの太極拳みたいな組手をよ、防げなかったよ一発もな。俺もだよ加藤さん。お前も。あの稽古は見た目ほど簡単じゃない。あの人は本当に空手を完成させたのかもしれないな。オロチカツミ、貴様に話がある。別海王さんでしたっけ。お話というのは。我々カンフーを差し置いて空手を完成させたとは一体どういうことか。どうって参っちゃうな。あれは周りが勝手に言ってることだからな。中国憲法4000年の歴史を侮辱する言葉だ。直ちに訂正しろ。どう訂正するんだい。中国から不完全なまま伝わった憲法をそのまま修行し、功がなったと勘違いしている愚かな憲法家ですと。マジかよ、おい。できると思う？それ。貴様の考えを考慮するつもりはない。ここで君を相手に完成した空手を見せりゃいいのかな。黄河は水たまりを叱りはしない。
ということわざがあるが、私の考え方は違う。水たまりじゃなく、アマゾン川かもしれないとは考えなかったのかな。おい、お前の一回戦の相手は、そこの空手マンではない。俺だ。口出しは無用だ。おとなしく隅で柔軟体操でもしていろ。それはできん。ここでお前がわずかでも傷を負うことは、俺の勝利をも傷つけることになる。貴様の勝利だと？いや、この大会の優勝は我が祖国に捧げることにしている。愚か者が！おいおい、お前らいい加減にしやがれ。ミスターリーガン、試合が怖くなっちまったからガタガタ騒いでるんじゃねえのか。なんなら俺が試合場まで連れてってやろうか。首狩り獣人がとる。かつて我が師ビル・ライレーに聞いたことがある。北の大地に凄まじい剛力のサンボチャンプがいると。それが奴か、セルゲイ・タクタロフ。面白い。貴様との対決、なかなか楽しくなりそうだ。ただいまより、一回戦第5試合を行います。武器の使用以外、すべてを認めます。両者下がって、元の位置へ。カンフー野郎。強い。桁外れだ。始め！さあ、今度は誰も止めには入らないぞ。貴様が倒れぬ限りは。両者動きません。お前にはどう見える、あの体。どう見えるよりどう作ったかの方が問題でしょうね。中国拳法、これほどなのか。一つ教えておいてやろう。貴様らのいる場所を我々はすでに3000年以上前に通過している。全力を出そうとした私も大人げなかったようだ。これなら少しは試合らしくなるんじゃないか。これはなんという挑発だ。こんなもう試合じゃない。天然下勝負あり。壮絶、まさに壮絶。熱帯を二回戦進出。面白いじゃねえか。次の試合俺が勝てばあいつとやれるってわけだ。の、一体何が。おい、クリキ君、何があった。人間じゃねえ。クリキ君、まさか王が。そう、
やっと来よったか、あの怪物が。青龍の方角、新進会、加藤清澄。さあ、やっとの方角、ロバート・ゲラン。ゲラン、うわ。ゲラン選手、ロバート・ゲラン選手、開始時刻が迫っています。速やかに入場してください。せこい真似しやがって。いよいよ登場かの超永久リザーバーが。ゲラン選手、ロバート・ゲラン選手、ロバート・ゲラン選手、出てきてください。冗談だろ。役者が揃った。ゴリラ、いや、ゴリラでも違う、巨大な猿が闘技場へ降り出しました。一体どういうことだ。ヤシャザル。待て、騒がせてすまんかったの。ちょっとトラブルがあったようじゃが、そいつは正真正銘わしが集めてきた4人目のリザーバーじゃ。リザーバーってよ。どうじゃ加藤、やってみんか、猿退治。なんだと。バキはもう4年も前にそいつの親を倒してるらしいぞい。面白え、やってやるぞ。この野郎、ゲレてない、全くゲレてない。眠いのか、出てこ。あいつ子供なのか。なんだ。あんたじゃ無理だ、俺が代わるよ。なんだと。だから無理だって、あんたの力を舐めてるわけじゃなくって。うるせえ、俺がやるんだよ。じゃ、まあ頑張って。あ、それと君の蹴りや手刀通用してないみたいだよ。蹴りやチョップが効かなくったってよ、片手にはこいつがあるぜ。そりゃダメだ。面白そうじゃないか、大猿退治。俺も混ぜてもらうぜ。光と影と重なる場所へ今。オロチカツリだ。新進会の秘密兵器オロチカツリがなんと巨大猿を引きずってる。そら、さあ来い。おお、さすがトッポの手が出ちゃ、たまらんことをやりよるわ。ここは新進会が仕切る。なんだ、みんな何を勘違いしてるんだ。あいつは戦士じゃないぜ。ジュニア、いけないお猿さんだ。
ありだな。正拳、小手、前蹴り、そして中足の回し蹴り。文句のねえ空手家の戦いだ。山へお帰り。ここは君の来るところじゃない。強い！ミスター新進会！キックもどきの空手が横行する昨今、気持ちがいいくらい正統派の空手じゃな。途中で起きられちゃ大会の邪魔だな。いっそのこと永遠に眠ってもらおうか。おい、やりすぎだぜ。受けと同時の即答か。上等。バキ大丈夫だ。この人は俺と違ってちゃんと上まで登ってくる。俺はあのとんでもねえリザーバーに負けちまったがな。おめえも A ブロックで登り詰めりゃ嫌でもこの人と決着がつけられるぜ。たまにはいいこと言うな、加藤。決まりだな。勝美が勝ち上がり、バキ君が勝ち上がり、それぞれのブロックを代表する。これで万人めでたしだ。君はただあいつが来ると、ここにあいつが来ると信じて、俺はやるよ。このトーナメントを制し、そしてあいつを君の分まで。おお、見事な直突きだぞい。この技を得意としている選手は他の格闘技にもいます。ムエタイの猪狩茂、ボクシングの渡辺二郎、いずれも頂点を極めている。しかし稲城ほどの直突きの使い手はまだ現れていない。いやよっしゃ、行きます。日本憲法をご覧になったことは？ああ、何度かあるぞい。何でも総合格闘技に根ざした修練を60年以上も続けておるとか。ええ、その結果私たちは打撃、関節技、投げ技、組技、あらゆる技のジャンルにおいて他の格闘技を制してきました。花山薫君でしたか。確か B ブロック第一試合の稲城の対戦相手は。そうじゃな。喧嘩自慢の極道というらしいが、もし稲城がそんな輩に不覚を取るようなことがあったら、それは稲城文之進個人の負けでも日本憲法の負けでもない。いわば日本武道の敗北と言って差し支えないでしょうな。なぜなら弱者が暴力に立ち向かう歴史こそが武道なのですから。花山さん、しばらくだね。調子良さそうだね。次の試合応援してるぞ。伝送だ。この大会はおめえら格闘家と喧嘩もんである俺との意地の突っ張り合いだ。でけえ、あの頃よりも。伝説の喧嘩師、花山薫、その人です。花山見れるんだ、花山の喧嘩が。内藤ルールで磨きに磨いた喧嘩術、本格的格闘技を相手にどこまで通用するのか。地鳴りだぜ、まるで。
伝説の花山の喧嘩っぷりが何なのか、ここにいる全員が期待してやがる。ああ。ん？何だ？お！これをつけたまえ。これは驚いた。伝説の喧嘩師を相手取り、敵の身を案ずるこの余裕。恐るべし稲城文之進、恐るべし日本拳法。悪いことは言わん。言う通りにしたまえ。あのバカ、ぶっ殺されるぞ。でも稲城さんも稲城さんだ。顔色一つ変えちゃいない。答え方でしょうか。あ、あいつだ。これを使って初めて自分と同等とでも言いたいのか。うっしゃ。曲がらずと言われた日本刀、聖剣の一撃で。さあ、両者の意地をかけたデモンストレーションも終わり、ついに決戦の時がやってきました。花山さん、勝てよ。伝統武道の何たるかを見せしめるには絶好の手合いだ。私もそう思います。はじめ。うわ、うん、うわ、お、マジで受けた。なんて運動神経してやがる。でも、あれは。折れている。花山の拳を受けて稲城の足が折れている。拝ませてやるぜ、極道門のよろめんぜ。勝ちだ。なんだあいつ。非常識は百も承知の上だ。この場で私と立ち会ってもらいたい。不当な暴力に立ち向かうことこそ武術の存在意義。ならばこそ君のような暴力で身を立てる輩がこのような大会で勝利するのを我々は見逃すわけにはいかんのだ。さあ、私と立ち会え花山薫。このまま君を試合場から出すことは日本武道の名折れなのだ。やってることはたかが喧嘩だ。意味もクソもねえもんだ。何？やりてえやつはやりてえ時にやったらいい。受ける方はいつだって受けたらいい。喧嘩ってのはそんなもんだぜ。こちとら喧嘩し、いつだってたぎってる。好きな時に来な。寝込みでも、女といる時で。そこまでの覚悟か、喧嘩し。もののふだ。木崎、持ってこい。うす。俺のアッパーがもう少しやなきゃ、右腕がお釈迦にされてたところだ。武道をやらすときには惜しい男だぜ。花山薫。
もし武道を志していたなら確実にその歴史を塗り替えていた。来ましたね、ファイティングゴッドオロチ。マスターからあなたのことは何度も聞かされていた。こんなところで会えるとはな。あのビルライレーの弟子に。1965年英国、あの紳士の国でよもやあれほどの苦戦をしようとは。キャッチアズキャッチキャンスタイル、それはグレコローマンスタイルともフリースタイルとも違うレスリング。関節技中心に作り上げられたそのスタイルはむしろ保留柔術に近いものだった。死闘1時間に及ぶもついに決着つかず、その後ミスターライレーは目を患い現役を退いたことを手紙で知った。そして君という天才が現れたことも。何でもジョイントフェチ、関節愛好家なんて呼ばれているそうだね。地元では尊敬を込めてそう呼ばれている。ローランド、どういうことなの？説明なさい。ダメなんだ僕、つながってるものやハマってるものが我慢できないんだ。つなぎ目を見ると離れさせずには置けないジョイントアレルギー。そんな私がキャッチアズキャッチキャンスタイルレスリングに出会うことは至極当然のことと言えた。私はジョイントを求め、ジョイントが私を求めてくれた。ジムに並ぶ者がいなくなってしまった頃、周囲の期待をよそに私は退屈していた。ジム仲間たちは私を恐れ、私は彼らをどうすれば壊せるかが一目で分かってしまう。ここをやめる。何を考えてるんだグッサフ。貴様の性根を叩き直してやる。今すぐスパーリングだ。あなたではもう勝負にならない。もはや私の技術への渇望は誰の手にも止められぬところまで来ていた。そして君はアフリカへ飛んだ。実に途方もないあることを実行するために。決まる、これで。ビルが言っていたよ、あと10秒あれば多分君が決めていただろうってな。わからない。そこまで知っていながらあなたは息子オロチカツミとの試合を傍観するというのですか。そういう君だからこそカツミとやらせてんだよ。青龍の方角オロチカツミ、白虎の方角ローランド・グスタフ。新進会が生んだ空手の最高傑作オロチ・カツミがヨーロッパレスリング界の至宝ローランド・グスタフと激突します。いつもと同じだ。全て見える、そして全て壊せる。私の試合だ。両者元の位置へ。背中が笑ってるよ。しかし気の毒だが笑いたいのは私の方だ。この試合は勝つみよ。養子のおめえが俺の後を継げるかどうかの試金石になるぜ。バカを言ってもらっちゃ困るな。私はね、お父さん、この試合であなたを超えるのですよ。始め。どこがいいんだい、ミスター空手マン。腕、足、肩、首、へし折るも断ち切るもねじ切るも望み通りにしてやる。ミスターサブミッション、君に究極の護身術というものをお見せしよう。これは一体どういうことだ。グスタフのモータックルにお連れを出したか。どうしたミスター空手の。
さんも恥を知れ。100メートルを10秒台で駆け抜ける逃走術が必殺技だというのでしょうか。空手など所詮あの程度のものか。いや、そうじゃない。あれは同じ手が私に二度も通用すると思うか。ままバラバラにしてやる。右一本拳により難を逃れました。オロチカツミだが肩と肘の関節を外されたハンデはでかい。どうする。なんと死闘から放たれる遠心力で肩と肘が元通りにはまってしまった。望むところだ。そういうことなら二度とはめられぬようにしてやろう。さすがレスラー、首の鍛え方は大したものだな。私の後ろ蹴りすら踏みこたえるのだから。しかしあの位置から、あの技だ。お前が私を切って落とした。あの脱出不可能。あと数百グラム後ろへ体重をかけるだけで関節が破壊される。バカな。そんな大会などは私の眼中にはない。私の最終目標はこの地下攻撃場のチャンピオンであるハンマーバキが手も足も出なかった怪物、あの地上最強の生物ハンマー裕次郎を倒すことだ。勝負あり。僕のやり方が気に入らない。反撃できなくなった相手をぶちのめすのが趣味かい。この闘技場にはレフェリーはいない。ここで戦うってことは。だったらどうするわけ。地下闘技場チャンピオンだかなんだか知らないが、青臭い格闘倫理などこの際後回しにしてもらいたいものだ。カツミは俺の獲物だ。誰に断って手出してんだてめえ。獲物とは聞き捨てならないな。いい匂いだ。お待たせいたしました。ただいまより1回戦第9試合を行います。青龍の方角、ボクシングヘビー級チャンプこそ史上最強の男、それを証明するためにこのトーナメントに乗り込んできた世界ヘビー級チャンピオン、イアン・マクレガー。対しまして白虎の方角、海兵隊から
行動の虎が上陸だ。テコンドーナンバーワン、リップモーコー。おっと、早くも視察戦が始まっている。世界カンプに全く臆していないぞ、リップモーコー。始め。いきなり相打ちか。かすっただけでめまいがしやがる。だがあいにく俺はあんたと殴り合いをするつもりはない。チャンプ。攻められっぱなしじゃねえか。あの海兵隊、ボクサーの危険地帯を研究し尽くしている。しのぎ見てみろ。ボクシングは基本的に自分の正面にいる敵と戦う。つまりその攻撃範囲は前方に自分のリーチで形成された数十センチ四方の立方体の中に限定される。そうか、その数十センチ四方の危険地帯の外から攻め込めば。そう、危険にさらされずに攻めることができる。チャンプ、もういい、やめるんだ。おっと、マクレガーの後ろはフェンスだ。どうだ、効くだろう。未体験の足への攻撃はもう分かっているはずだ。次の一撃で君の足は戦闘不能になるということが私の勝ちだ。考えたな。フェンスを足場にしてしまえば、たとえ直下の敵といえど攻撃範囲に引き込むことができる。勝負れ。な、何？ユージロー。待った、裕次郎。この大会はわしの悲願なんじゃ。頼む、今日は黙って引き取ってくれ。わしの夢を壊さんでくれ。勘違いするな。俺は見学に来たんだぜ。ただ俺抜きとはいえ、仮にも地上最強を名乗るトーナメント、それなりのラインナップを揃えなければな。この戦いにふさわしくないものは排除するべきだ。いるんだろ、アマナイ。ありて。どうしてあなたはいつもこんなやり方しかできないのですか。ドクターを早く。あ、はい。なんということだ。私は格闘士としてのあなたを認め尊敬します。しかしあなたは人の痛みというものがまるで分かっていない。僕はあなたのそういうところが大嫌いだ。お望みなら今ここで痛みというものを分からせてあげましょうか。
三成よ、こいつは天内優、俺のお墨付きだ。こいつをこのトーナメントに送り込む。半間裕次郎が連れてきた男、しかも不意打ちとはいえ、あのオーガに平手打ちを食らわせた君に興味が湧いた。よろしい、君のトーナメント参加を許可しよう。ありがとうございます。やっこの方角、暴走集団の隊長、喧嘩無敗を豪語する千葉千春だ。あの伝説の横浜百人斬りの時の紅の特服っす。あれが幻の特攻服、歴代横浜最強の者のみが袖を通すことを許されるという、血と汗が染み込んだど根性の赤だ。対しまして、青龍の方角、全日本柔道期待の星、畑中浩平。おい柔道や、本間門の対魔見せてやっからよ。おら少年入れてかかってこいや、でねえとぶち殺すぞ。おら始め。あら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 、血なの蹴り、しかし素人丸出し、おっと背負って投げた。おっと芝、受け身を取れない。いや、あえて取らなかったのか。なんでどな、もんか。いよっ、おい、もう締めか。おめえんだよ、おめえは。千春さん、おっさん、畑中が島の左腕を破壊した。芝君、その辺にしておけ。これ以上と辛いことになるぞ。あんだと、おら。これからの俺の攻撃は左腕に集中するぞ。さらには残った右腕もへし折るつもりだ。これでもまだやるのか。これは試合放棄か。千春さん、ええか、おめえら、今から本当のタイマンってやつを教えてやる。よーく、千葉千春だ。おっと、
背中の彫り物はなんと三つ首のドラゴンだ。背負ってるもんが違うんだ。おら、大丈夫かい、お嬢さん。女の子には刺激が強すぎるからな。この人は確かジャック。君はバキハンマのガールフレンドかい。彼は素晴らしいファイターだ。そして澄んだ美しい目をしている。とてもいい目だ。バキハンマ、やる気があったね。バキ君、君が決勝で戦う姿見たい。なぜだ、なんであんな真似を。ただいまより1回戦第11試合、マイク・クイーン対三崎健吾戦を行います。あっ、なんとここでハンマ裕次郎が現れた。ハンマ裕次郎ってチャンピオンハンマバキの親父だろ。史上最強の生物ですね、オーガ。この人がバキ君のお父さん。はじめ、少林寺拳法がついに他流試合のメッカ地下闘技場へ降臨。対するはアメリカンプロレス。どういった試合になるのでしょうか。おう裕次郎、いくらお前でもこの大会の優勝者は予想できまい。優勝者は決まってるぜ、 100% な。なんじゃと。少林寺の実力か。三崎健吾圧勝。骨は折っていませんし、関節も外れる手前で止めておきました。5分もすれば元通りになります。What? これが少林寺拳法というものです。お待たせいたしました。1回戦第12試合、 C ブロック第4戦、セルジオ・シルバ対ジャックハンマー戦を行います。もう残すところあと5試合。さあ第12試合、両雄出揃いました。青龍の方角、ブラジリアン柔術、セルジオ・シルバー。対しまして白虎の方角、カナダのピットファイタージャック・ハンマー。ピットファイターか、賞金目当ての喧嘩屋っちゅうところかの。過去ブラジリアン柔術の歴史において他流試合で遅れを取った記録はありません。カナダの喧嘩ファイターを相手取りいかなる戦いを見せるのか。
両者下がって。さあいよいよ試合開始だ。怯えてるのか。初めて見るあの男に冗談じゃねえ。始め。決まった。動かない。半端じゃないぜ、あの喧嘩野切られていく。カナダの喧嘩屋のたったの一撃で文字通り宙に舞う結果となったのです。なんてやつだ。いやこれほどとは。え、どうする気じゃ裕次郎。ハンマー裕次郎だぞ。おい、なんだ、何する気だ。我慢しろという方が無理か。こんな戦い見せられちゃうな。あいつ、
その体、勝つために明日を捨てるか。あんたは違うのかい。勝利を捨てても長生きはしたいか。面白い。断って裕次郎に手出してんだよ。ああ、いつの間に。秋のやつ、なんちゅう無茶を。秋君、てめえなんかにこの男と戦う権利があると思ってんのかよ。勝てぬと分かっていながら君は俺の前に立った。その勇気には敬意を表す。なんだと。このただ一言だけ言っておく。半馬裕次郎と戦う権利は君だけのものではないということだ。聞いてみなきゃわかんねえもんだな。そいつは権利が大ありだぜ。あいつ、クソ。バキ君、大丈夫？大丈夫ですか、バキ君。危ない。さ、これを使うといい。遠慮しないで。困ったな。そんな怖い顔しないでくださいよ、バキ君。天内優、あいつが連れてきた男。さあ見せますか。第1回戦第13試合 D ブロック第1戦、100個の方角から登場するのは、打ってよし、蹴ってよし、掴んでよし、シュートレスリングの雄、山本実だ。さあ、そう気負うな。なんてことはない。完成された格闘技を見せるだけのことだ。さあ、対する青龍の方が現れたのは、急遽出場が決まった異色のファイター、天内流格闘術、天内優。天内流格闘術だと？なんだそりゃ。天内選手はあの半馬裕次郎氏の推薦で特別参加が認められた。まさに王がお墨付きの格闘家。果たしてどんな戦いを我々に見せてくれるのか。武器の使用以外全てを認めます。この長い手足を生かした攻撃、予測できるのは
打撃技、捕まえるまでが勝負か。ふん。両者、下がって。お手柔らかに。なんだ、ふかした野郎だな。なんとも行儀のいい男じゃの。何考えてやがる。あれが戦う前の男の顔か。本当に戦えるのか、こんな男が。さて、お手並み拝見じゃわい。三成よ。ん？天内優をよく見ておけ。裕次郎。格闘技ってものの本質を見ることができるぜ。はじめ！なんて跳躍法だ。浮いた。なんて対空時間だ。ジャンプも蹴りも超一流だ。だが、こちらに蹴り込む一瞬、あの足を捕らえるまでだ。関節技に持ち込めばこっちのもの。さあ来い、このヤサ男。来た。消えた。山本、上だ。何？蹴り続けてる。考えやがった、野郎。なんじゃと。山本もそろそろ気づき始めたろう。が、もう遅え。どうすればあの蹴りを防げるのか。分かってる。だが、反撃ができない。バランスのいい山本選手が。あとはよろしく。
なんと言ったらいいのやら。ま、手始めとしちゃまあまあか。甘ない言うか。あいつの認めた男。なんということでしょう。天内選手、あの山本選手をまさに足蹴に、空中からの蹴りだけで勝利してしまいました。いまだかつてこんな戦いがあったのでしょうか。さすが半馬裕次郎氏の推薦選手、まさに鬼の申し子。おいよ、なんでオーガに好かれたかよく分かったぜ。まったくえげつねえことしやがる。さて行こうか。言わねえからよく聞け。今度手加減しやがったら三人とも見てねえから。第一戦、直弟子のあんたにすれば緊張するところだな。誰が緊張してんだ。相手のリチャード・フィルスは2000試合無敗らしいよ。2000だと。シカゴで10年もナイトクラブのバウンサーをやり続け、毎晩のように暴れる客を相手に殴り合った数が2000回。地球一のタフガイ、地元ではそう呼ばれてるらしいけど、その訳がすごい。彼は相手の攻撃を避けたことがない。その中には現役のヘビー級ボクサーのランカーも含まれてるらしいよ。じゃあ何かよ。そいつはあの神の拳も避けねえっていうか。なんだあの格好は。おお、意外にもというか期待通りというか、リチャード・フィリス、タキシード姿で登場だ。これが俺様のユニフォームと言わんばかり。その佇まいはエレガントさすら漂います。すかしやがってバカ野郎が。どうしてくれんかな。根性。なんとオロチ選手は背広姿です。これは一体どういうことだ。どこ。まるで両者申し合わせたように双方私服で登場です。親父らしいな。バキよ。あれは新進会代表のオロチドッポじゃねえ。元祖オロチ流空手10段オロチドッポだぜ。武器の使用以外全てを認めます。突っ込んでろ坊や。え、始まってんだよ。もう
もう。テレフォンパンチを、なんで？ノッポ！人のいい野郎だ。はじめ！まったく冗談が過ぎますよ。ねえ、カツミさん。いいね。やっぱこうでなくちゃ喧嘩はよ、うん、ウリス君、次は私の番だね。気の手ねえでさっさと来な。倒れねえのか、あの前蹴りで。引かない、どちらも一歩も引かない。まさに意地と意地のぶつかり合いだ。俺はよ、フィルス、セブイってやつが大好きでな。特にジョン・ウィンがやる派手なぶん殴り合いがよ。ふざけるな、映画じゃねえんだこりゃ。バカな、艦長の肘打ちが効かないのか。決まった。あの方は三鎮、空手に古くから伝わる守りの型で、この型が完全になされたとあらゆる攻撃に耐えると言われている。すまんな、生身にあんたのパンチは応えすぎるんじゃな。つい三鎮なんて技を使っちまって。だが、遊びはここで終わりだ。負けねえよ、オロチ流空手はよ。もう
くだらねえ。かっこいいぜ、親父。これは次の試合、油断できませんね。心にないことを。やってみたかったんだ、一度。うん、こういう男と。こういう喧嘩をね。迷信オロチトッポ、余裕の勝利だ。1回戦第15試合、D ブロック第3戦を行います。青龍の方角、195センチ、139キロ、オリンピックアマレス代表、ロジャー・ハーロン。白虎の方角、155センチ、47キロ、渋川流柔術、渋川豪輝。ご覧ください、この体格の違い。大人と子供、いや、それ以上と言えるでしょう。こんな対戦が許されるのでしょうか。いいか、二人とも。あの渋川という男をよく見ておけ。あのじいさんを？結果がどうなろうと見て絶対に損はないぞ。達人、私たち日本人はその言葉に飽くなき道敬を禁じ得ません。しかしその達人が戦う姿を見たことがあるでしょうか。世間は達人を気遣うあまり実戦の場へ立たせようとはしなかったのです。格闘技ファンはもうそろそろはっきりと言うべきなのです。達人は保護されている。やろう、タブー中のタブーに触れやがった。両者元の位置へ。ミスター渋川、私はあなたを全力で叩き潰す。それが対戦相手への敬意だと信じている。それはそれは、わざわざどうも。そして古代も近代もオリンピック選手こそが最強であることを証明させてもらう。悪く思わないでくれ、渋川。達人の達人たる強さを渋川豪輝が証明してみせるのか、はたまたオリンピック選手ロジャー・ハーロンがその夢を粉々に打ち砕いてしまうのか。あの筋肉は見せかけじゃない。この二人、見た目以上に差があるんじゃ。バキさん、え、このメガネ預かってくださいな。別光のいいとこを使った最高級品ですわ。万が一傷がつくともったいないですからな。え、はい。よく言うよ、こんな時に。始め！うわさんには一生わからんだろうな。嘘だろ。あれだけ撃ったら景色がドロドロじゃろう。こんなじいさんに負けるのか。俺は幕の引き時じゃな。なんて人だ。まあそうかしこまらんで、そのうちバキさんともやり合うかもしれんのだからの。あそこにいるあの化け物ともな。ですね、はい。じゃあまた。
達人か。試合を降りたいんだ。今まで食うことも寝ることも泣くことも笑うことも全て人を倒すという一点に向けてきた。でもそんな拳を実の兄に向けるわけには。幼子が父親にじゃれつくとき、その子は父の身を案じたりしない。全力でぶつかり、全力で叩き、全力で蹴り飛ばすはずだ。幼子と父親並みだというのか。今の俺と兄さんの差が。お前が勝負事で私に勝ったことなどただの一度もない。その意味を考えるんだ、高尚。なんという運命のいたずらでしょう。血を分け合った実の兄弟が血で血を洗うのごときルールで勝負をしなければならないのです。何が運命のいたずらだ。悪趣味な野郎だぜ、徳川のジジイもよ。始め。そう、ここに来てやっと気づいた。俺がやってきた修行は全て兄さん、あなたを超えるためだった。兄さんがこんなに簡単に俺の攻撃でこんな無様に。やはりお前との対戦は正解だ。この対戦カード、ドラマチックでも何でもない。私が徳川氏を説得して実現したものだ。バカな、どうして。この大会どう転んでもお前の空手ごときが優勝を狙える代物ではないからだ。私は今までお前を随分傷つけたし、泣かせもした。だからこそ私以外の誰かがお前を傷つけることなど絶対に我慢ならんのだ。言うかね、ああいうことをはっきり。私だけがお前を傷つけてもいい。いつも、いつだってそうだ。俺はいつも兄さんの影を踏んできた。いつもあなたが前にいた。だが、それももう終わりだ。ヒモキリ、兄貴。兄貴だと。いつからそんな呼び方ができるようになったのだ、高尚。いつも兄さんの影を踏んできた。いつもあなたが前にいた。だがそれももう終わりだ、兄貴。あれを、ヒモキリを実の兄にやんのかよ。相手は超肉体だぜ。指がかかった瞬間捕まってひねりつぶされるぞ。そう、俺とやった時のヒモキリなら結果は見えている。でも血の義流はより高みに達している。兄貴だと。いつからそんな呼び方ができるようになったのだ、高尚。兄さんと訂正するんだ。さあ、どうした高尚。この健康有料野郎。決まった、ひもきり炸裂。あれがしのぎ流空手必殺のひもきり、初めて見ました。しかもありゃひもきりのニューバージョンってことだな。これはまたハイカラな言葉を。空手の月ってやつはよ、こうして拳が上向くように構えるもんよ。拳に回転を与えることでその衝撃をより強大なものにするためです。そうよ、その拳の回転を極限まで鍛えた一本抜き手に加えて、相手の肉体を突き破り神経組織に指をかけて紐を切るのがこれまでのやり方だ。でも神経に指をかけ切るという動作の間に一瞬のタイムラグが生じるのがこの技最大の弱点。
だが今高尚が見せた構え、不自然なまでに手のひらを上に向けたこの構えが何を意味しているかわかるかい？最初の抜き手にかけた回転は180度、だが今やった抜き手には360度の回転が加わっている。そうやって2倍の回転を与えられた抜き手は、相手の肉体を突き破ると同時に周りの神経組織をズタズタに引き裂く。つまり弱点だった2つの動作のタイムラグがなくなったってことか。ああ、高尚さんが言ってた通り、紐切りはより完全に近い形になった。とでも言いたいのではないかな、高尚。そこまで分かっているならもう諦めるんだ、兄貴。確かに多少は強くなったのかもしれない。だがそれがすなわち私を超えたというわけではない。交渉、今ならまだ間に合う。勇気を持ってこう言うのだ。クレハ兄さん、私の負けですと。クレハの見えない死角から交渉の容赦ない攻撃が襲う。兄の腹、兄の肉、兄の骨、肉親の体というものはこうも感触が他人と違うものか。これで終わりにしよう。この体勢はクレハ！ついにやった！シノギ交渉、右目に続いて左目も奪った！しのぎクレア、なすすべなしか。これしか方法はなかった。これ以上実の兄の肉体を傷つけず決着をつけるにはこれしか。何をしているのだ、交渉。ん？この大会の勝敗はどちらかが戦闘不能になるまでだったはずだが、視力にも私には何の問題もない。この弟にしてこの兄あり。しのぎクレハ、試合続行を宣言。すでに決着はついている。私は武道家だ。明らかな弱者に拳は向けられない。やはりお前は私には勝てない。お前はたった今最大の勝機を逸したのだから。何をする気じゃ。これはまさか手術。試合中に自らの手でオペをしているというのか。受け止めた。ということは手術は無事終了か。この未熟者が。兄ちゃん、許して。許して。許して。兄ちゃん、許して。これが紐切りと恐れられたしのぎ交渉なのか。まるで意識だけが幼い頃にタイムスリップしてしまったようだ。もういいんだ、交渉。お仕置きはもうおしまいだ。お前はちょっと背伸びして兄ちゃんの真似をしてみたかった。ちょっと生意気言って兄ちゃんを困らせてみたかった。ただそれだけのことだ。大会のことは心配するな。あとは兄ちゃんが何とかする。兄ちゃんに全部任せておけ。兄ちゃんに任せておけって。こんなの簡単。兄ちゃんに任せな。兄ちゃん待って。ダメだ。ダメだ、譲れない。ここを譲ってしまったら俺は一生あんたと対等になれないんだ。
他ではあんたに負けてもいい。でもここで譲っちまったら俺は一生あんたに頭を下げ続けなければならないんだ。あんたを倒す、それしかあんたに並ぶ方法はない。だからこの勝負勝つ。復活したしのぎ交渉、なんとノーガードだ。この構えはまさか。打診だ。あの伝説の打診を弟に見ました。強烈な打撃によって体内の水分に強大な波紋を引き起こす、まさに意志であるしのぎクレハならではの技だ。しかしまだ倒れない。交渉踏みとどまっている。兄貴、顔面への打診直撃。倒れない。まだこらえている。しのぎ交渉、俺に任せろ。兄貴の仇は俺が討つ。偉大なる我が弟よ、あとは任せたぞ。勝負あり。勝者しのぎ交渉。正規の兄弟対決、ついに決着。しのぎ交渉、兄クレハの超肉体が繰り出す技を全て受けき、2回戦進出を果たしました。誰がこの結末を予想し得たでしょう。まさに今、弟は兄を超えたのです。ただいまより最大トーナメント第2回戦を行います。先陣を切るのは若き地下闘技場チャンピオン、ハンマーバチだ。対するはブラジルのピュアファイター、ズール。1回戦でムエタイのシットパイカーを倒しての登場です。私、やっぱりバキ君たちの戦い理解できない。バット試合開始前に中国集。これは危険な角度だ。先起きられない。負けた俺がどえらいことになりました。大番狂わせ、チャンピオンが負けたのです。ハンマバキ選手、2回戦で無念の敗退。ふざけんな、試合開始前じゃねえか。試合不成立だろうな、バーロー。こんな試合認めねえぞ。再試合だ。誰が何と言おうと今の勝負バキの負けじゃ。バキよ、お前も焼きが回ったの。
ここでの試合はボクシングや柔道のようなスポーツ格闘技ではない。そのことを最もよく知る王者のお前が試合前に不意をつかれたので負けましたでは言い訳にはなるまい。かつてアンディ・フグとフランシスコ・フィリオが全世界空手選手権大会で相まみえた時、フィリオの放った回し蹴りがなんと試合中断の明確な合図の後にもかかわらずフグにクリーンヒット。試合はそのままフィリオの勝ちが宣せられたのだ。当然フグのセコンド陣は判定を不服とし猛抗議をした。じゃが最高審判長であった大山増達総裁はこれを一喝した。真剣勝負は一瞬の隙も許されない。止めの合図が入ったなどという言い訳は私には通用しないと。あのズールという男、アフリカのとある選手の一族の出身と聞く。あやつらの戦いはいつでも真剣勝負。それはこの地下闘技場も同じこと。バキオ、残念じゃ。自分で歩いて帰ろうとしたバキの姿を見てズールの野生の戦士としての誇りが決着を認めさせなかったか。しかしこのままでは。いや、バキのやつ死んではおらん。これは近敵攻撃。しかし全ての攻撃が認められたこの戦いでは反則にはなりません。ハンマー先生、ストップです。おい、なんで止めるんだよ。五郎子、認めねばなるまいの。波乱に次ぐ波乱。一度は逃した勝利を再び手中に収めたチャンピオン。実力のみならず運も超一流。勝者ハンマー。待った、ミスターズール、俺の気持ちが伝わっているかい。あのまま放っておけば君の勝ちだった。でも君はもう一度戦ってくれて俺が勝った。これで1対1対等な立場になったんだ。お互いに言葉は分からなくても言いたいことは分かってくれるよね。さあ決着をつけようぜ。お互いまだ戦うつもりだ。これは季節して三本勝負の完全決着ルールに変更なのか。五郎君、いかがなさいます。続行。そうこなくちゃ。という攻防、お互い一歩も譲らない壮絶な戦いだ。超 A クラスの超オス同士の果たし合いじゃ。もはや他人が勝敗を決められるレベルではないわ。ズールマウントポジションを取った。あのマウントポジションってな、近代格闘技の中でも最も攻略が難しいぜ。なんたって下からの攻撃方法がないんだからな。なあ、お前ならどう攻略するよ。ああなる前に、相手に組ませる前に終わらせるのが空手です。ふん、つまり策なしってか。青の続くズールの猛攻、チャンピオン圧倒的不利。なんだこの感覚。戦いの時にも狩りの時にも感じたことない。
恐怖、俺が誇り高き戦士の俺が恐怖。あっと、カジキだ。血迷ったかズール。おいおい、どういうつもりだよ。殺し合いじゃないんだぜ。マウントポジションからいとも簡単に立ち上がってしまった。素晴らしい戦いだったね。ここで次の試合に登場のイガリが入ってきた。なんと美しい光景でしょう。偉大なるファイターは偉大なるファイターを知る。イガリ自ら勝者であるハンマ選手を祝福しています。最後の最後に美味しいところを持ってかれました。あざと言ってが女才ないってが、ああいうことをやらせると本当にうまいよな、猪狩って男は。ゆっくり休んでな。次の相手はこの俺だぞ。はい、楽しみにしています。横綱だ。現役の横綱金龍山の登場です。2回戦第2試合、プロレス VS 大相撲、超一流同士の対決が今ここに。青龍の方角191センチ、105キロ、猪狩寛治。白虎の方角191.5センチ、166キロ、金龍山。プロレス VS 大相撲、超一流同士の対決が今ここに実現しようとしています。親方、あれは横綱の部屋の。親方っつってもよ、あの二人親子じゃねえだ。そうらしいね。すいません。何のことかな。私はただ横綱の勝利を確かめに来ただけさ。熱烈なファンの一人としてね。親方、これ忘れ物だ。これは驚きました。突然現れた親方が持ち込んだのは相撲でいうところの力水。ほう、これはなかなか粋な計らいじゃの。負けないっす。自分は土俵の中でも外でも横綱っすから。チェッ、盛り上げてくれるじゃねえか。
倒しちまえばどうにでもなると思っていたのだろうが、倒れないから横綱なのだよ稲荷君。やってくれるぜ。な、何稲荷立ち合いの構えだ。あろうことか天下の横綱相手に相撲で勝負を挑むのか。しゃこい、この野郎全然聞かねえぞ、この野郎は。見えすいてるぜ。横綱相手に相撲で負けたって傷つかねえって腹だ。そりゃ違うな、加藤。あの猪狩という男の中に負けの美学などというものは存在しない。ここを叩くんだよ、ほら。パンクラチオンを彷彿とさせる猪狩の鉄拳。金龍山四つに組んだ。これは猪狩絶体絶命。かかりやがったな。猪狩が残った。横綱の矢倉投げをプロレスラーが残っている。猪狩がその進化を発揮してきたんだ。いつもこういう絶体絶命のピンチの時なの。どうせ横綱汗が冷たいぜ。レスラーに相撲ができねえとでも思っていたのかよ。猪狩肘をがっちりホールド。いやこれは相撲でいうところの小手投げか。これは気づきませんでした。相撲にもサブミッションがあったのです。横綱残した。バカな。バキ、気づかないかね、あの闘技場。土俵じゃないか。これは驚きました。猪狩の小手投げをしのいだ金龍山の足跡が季節して土俵を描いてしまったのです。季節してじゃねえ、こうなるようにコントロールしたんだよ。さあ、お相撲しようか。つぶれ。これは厳しい。猪狩魔性のサブミッション。しかし金龍山土俵を割らない。今度は逆の右手を。真との戦いを思わせる猪狩の容赦ない腕折り攻撃。このまま折ってしまうつもりか。あの猪狩、昔海外では何と呼ばれていたか知っているかね。キラーだよ。一歩ダブルアームスープレックスを決める気だ。大技狙いだ猪狩幹事。
ギガリ危ない。うわ、これは相撲でいうところのかばい手だ。ここで親方からタオルが入った。勝負あり。プロレス VS 大相撲、この対戦は猪狩幹事に軍配が上がりました。それにしても不可解なのは最後の川津だけの場面。もしあの時猪狩の後頭部が地面にぶち当てられていたならば、勝負はどうなっていたのでしょうか。B ブロックの2回戦第1試合、白虎の方角から熱海王が現れた。その驚異の肉体、1回戦で三宝王者のタクタロフに圧勝した姿は強烈なインパクトを残しております。さて熱海王選手の対戦相手ですが、1回戦のロバート・ゲラン、加藤清澄両選手が欠場のためリザーバーの選手が参戦するはずなのですが、おっと、新たなリザーバーは車で登場か。違う、上だ。おお、と、トバだ。東洋の巨人マウントトバ、超豪華ウルトラスペシャルリザーバー。参ったね、こりゃどうも。こうしてキューブを巻いておけば1試合や2試合大丈夫でしょう。そうか、まあお主らレスラーは自分が全力を出せる状態になけりゃ試合などやらんからの。五郎子、私はむしろこのチャンスを待っていたんです。やる気じゃな、鳥羽君。しかし何なんだあの悪趣味な格好はよ。先生な。まあね、あれは鳥羽さんのアメリカ時代の格好じゃねえか。猪狩さん、悪役のジャイアントデビルっていや、今でも海外のオールドファンはおじけづくだろうぜ。なんだよおい。鳥羽さんもさっき同じようなことを言ってましたよ。猪狩さんが昔キラーって呼ばれてたってね。チェッ、参ったな。まったく。プロレス VS 中国拳法、興味深い一戦がここに実現しました。1分で終わらせてやる。ほう、君もそのつもりか。足を怪我しているようだが、海王の名を継いだ私にはただのウィークポイント、遠慮なく攻めさせてもらう。数千年間培われた技術がプロレス相手にいかなる威力を発揮するのか。両者元の位置へ。トバが返し前に仕掛けた。おいおい、やるな、トバさんも。いや、ダメだ、効いてない。かわしている、トバの猛攻をかわしている。トバの凄まじい連続攻撃。どうした、もう終わりか。いや、あの技は。これは烈海王大ピンチか。まだ30秒くらいなもんだ。案外早い決着だったな。
まだ1分には数秒残している。続けるか？いや、私の負けだ。勝負あり！予告通り1分以内で決着！バキとやった時の膝の怪我、まだ完治してなかったんじゃないですか？ん？短期決戦ならどうにかなると思ってああいうやり方をしてみたんだが、やはり相手が悪かったらしい。らしくないじゃないですか。あんたがあんな無茶をするなんて。君が羨ましかったんだろうな。あ？私も他人のことなどどうでもいい。自分だけの戦いを一度してみたかったのさ。君のように自由にね。トマさん、褒め言葉になってません。なってませんが、うん、でも報われましたよ。新進会の手によって闘技場に敷かれたわしに水がまかれています。これから一体何が始まるのか。出ました、オロチカズミ。空手の歴史に終身を打つ男、空手界のリーサルウェポン。その強さを形容する呼び名は数えきれません。おお、日本人であれをやれる者がいるとはな。猛スピードで繰り出される蹴りの回転力で100キロの体重を完全に殺してやがる。おっと、花山です。最強の極道花山薫が地下闘技場に姿を現しました。